えねえ、このケーキ美味しそうじゃない？こっちのパフェも美味しそう。一緒に食べようよ。ダメだよ、筒井さん。この人は甘いものあんまり食べないから。そうなの？君はアイスコーヒーでいい？すみません。スペシャルドリンク一つください。それと、アイスコーヒー2つお願いします。ねえねえ。さ、二人で飲もう。当然、そのために頼んだんだから。
何よ、その飲み物。なーに？文句ある？今の私と彼は、不利とはいえ、恋人同士なんだから。これくらい頼んだっていいでしょ？ぐぬぬぬ。すみません。私も同じものをください。はい。筒井さんには負けたくないの？よし、どっちのドリンクを選ぶかはこの人に決めてもらおう。そうだね。さあ。どっちのドリンク飲むの？もちろん私のだよね。私の方でしょ？
あら、こんなところで会うとは奇遇ね。みんな揃って何をしているの？ああ、そういえばそうだったわね。ちょっと。ま、いいでしょ。ちょうど喉も渇いてたところだし。もう。しょうがないな。